こんにちは。こんにちは。今回は復縁報告が続々共通点を探せです。ですね、本当に復縁報告、恋愛成就、その他就職がうまくいったとかたくさんいただくんですよ。そうなんです。自分たちの発信なのに褒めれんってすごいなと思っちゃったんですね。このチャンネル約3年前に開設してから数ヶ月ぐらいで報告はポツポツ来始めてましたよね。はい。で来年1月でも3年ぐらい経っちゃうんですけど、2年目ぐらいからもう会長に復縁報告とかね、復縁しましたみたいなお便りは本当いただいてましたよね。そうですね。もうかなりいただいてましたね。でも今はなんというか、まさに朝飯前だと言わんばかりにいただくというか。そこですよ。もう連絡が来たとかそういう話になるとちょっともう当たり前すぎるような感覚になってますね。本当にそうですよね。もちろん全部を皆さんにお伝えすることはできないんですけど、いただいたご報告の中でより多くの人にヒントになるだろうと思うものは報告動画としてまとめています。そうですね。で、報告動画にまとめられずとも、ツイートなどでお伝えしていることは割にあります。そうですね。めぐるは抜粋してツイートしてることもありますよね。あります。復縁しましたって一言短いものをいただくこともあれば、とっても長いメッセージをいただくこともあります。もう嬉しすぎますね。もう皆さんわざわざ教えていただいてありがとうございます。でね、今回は報告してくださった方の共通項ってどんなところがあるかなと思って主観にはなりますがまとめようと思ったんですね。いいですね。で、これあらかじめ言っておきますけど、潜在意識はそう思うからそうなる、思ったことがそうなるだけの単純な仕組みなんですよ。だから本来はこれだけ以上です。だけど潜在意識で恋愛成就した人たちも、この単純な仕組みを単純なゆえにただそう思うがなかなかできなかったわけですよ。で、そう思うだけにはいられなかった人たちも結局はうまくいってるわけですから、その共通点を見てみようと思ったという感じです。そうですね。基本はそう思うからそうなる。彼とラブラブと思ったら彼とラブラブになるっていうのは、インプットした上で本題に行きましょう。イルルさんはたくさんの方からさまざまな恋愛に関する成就報告をいただき、その共通項って何があるなっていうのを実感してますかね。ですね、自分自身を見つめる人が多いなと思います。自愛っていう感じになりますかね。そうなりますよね。それまであまりにも彼、あとは友達だの家族だのいろんな外部にばっかりフォーカスしていた人が褒め恋を見るようになったら自分の内側に目を向けるようになったっていう話は本当によく聞くんですよね。なるほど。自愛については自分を愛するなんてできないよって思ってる人は全然難しいことじゃないよっていうのは最近やった過去動画でね、お湯を沸かしただけでも自愛っていうのでわかると思いますので、それを見てもらえればと思います。そうですね。めぐるは復縁してる人に共通していることって何があると思ってますか？大きく3つにまとめてみました。結局のところこうかなと。潜在意識で恋愛成就した人の主な共通点。1、自分なりのエゴ対策がある。2、自分なりに自分に目を向ける。かっこ自愛。3、彼とラブラブという思いに居座る。で、今イルルさんが話してくれたのは、2の自分なりに自分に目を向けるに該当しますよね。そうですね。自愛ですね。で、最初の1から順番に行きますとね、1、自分なりのエゴ対策がある。これは多くの人が自分なりのものを見つけたりはしているんですね。その中でお一人いきますかね。復縁した M さん。私はずっとエゴまみれでした。思いを決めてもエゴが優先されて、自ら苦しいことを味わいたいのかと思うほど優先されていましたが、ふとそっか、思いを決めているからこのエゴもゴールまでの必要な障害物だから、眺めていればいいんだ
と思ったら心が軽くなり、落ち着きを取り戻しました。苦しいことも見方を変えてみると必要な出来事と捉えることもできます。渦中にいるときは見方を変えるのはとても難しいと思いますが、辛いことになるべく集中せず上から眺めるようにしてみるといいです。なるほど。苦しい、辛い、もう無理だってずっと言ってるとか、不安に飲まれてるって感覚は全然心地よくないですもんね。はい。M さんはエゴは得るものだけど得た後、いつまでもめでずに切り替えられてる感じですね。そうですね。だってもういつまでもエゴに飲まれてても自分自身の精神衛生がね良くないですからね。そうですね。潜在意識で恋愛成就した人も例外ではなくて、辛い苦しいっていうのはあったんですけど、やはりその時にご自分なりのエゴ対策はしてるんですよね。そうなんですよね。はい、次の2ですね。2、自分なりに自分に目を向ける自愛。彼って彼のことばっかりだった人は、離れてるこの機会に一旦自分のことをもうちょっと構ってもよくないですかっていうのは本当によく思いますよね。実際褒めれんに来てくださる多くの人が明らかに自分を大切にするようになったっておっしゃってくれてるんですよね。そうなんですよね。ありがたいですよね。これに関してはね、M さんという方ですね。私は8月本当に絶望し、9月頃に誰かに頼って幸せになるのではなく、自分で幸せになろうと思いました。そこから褒めれんさんをはじめたくさんの人に支えられてここまで来ました。自分を愛して自分をたくさん癒してあげたら、大切な人からたくさん愛され幸せな日々がやってきます。もう一人いきますね。 K さん。毎日日常に感謝して幸せを感じました。ご飯を食べるとき、お風呂に浸かっているときなど、私は幸せです、ありがとうと口にすることもありました。そうしていくうちに愛が欲しいという自分の気持ちを自分で満たしていくことができました。自分で自分を幸せにしようとか、自分の気持ちを自分で満たしていくことができたとか、皆さんすごいよね。自分最強になっていきそうだね。いや、ほんとそうですね。3、彼とラブラブという思いに居座る。これってまさに過去動画のおい、叶った場所から一歩も動くんじゃねえのことだよね。思いを決めたら一歩も動くなってことですよね。そうですね。で、これ彼とラブラブと思いは決めたものの、現実における彼の言動に一喜一憂する人は多いじゃないですか。で、復縁した人もやはり現実は気にしていたという人は多いんですね。でもいよいよ自力でどうにかするのは無理だって諦める時期が来るわけですよ。いやー、ほんとそうなんだよね。はいはい。要は現実の彼はほったらかしになったってことなんだけど、あと一歩でうまくいきそうみたいな時に彼の言動がすごい冷たいとかさ、うんぬんかんぬんいろいろあった時に、もうこんな彼いらんと、私を大切にしないような彼なんていらんみたいな感じで、いよいよ現実と決別して、もう自分にできることは何にもないから、潜在意識にお任せするしかないって心境に到達するっていう感じなんですよね。そうなんですよね。こちらもその分かりやすいご報告例がありますよね。はい、T さんですね。T さんはですね、彼のご家族の事情で忙しくなり会えないうちに、しばらく一人にしてほしい、いつまでと期間も言えないと言われてしまうんですね。で、ご自分なりに目の前のことに集中するなど自分に目を向けていたんですけれども、でも久しぶりにご飯に誘ったら、返事が曖昧な上にその後1ヶ月半未読スルーされてしまったんですね。なるほど。未読スルー1ヶ月半は結構答えますよね。そうなんですよね。でも T さんはこの時ある種開き直るんですよ。友達と遊ぶ、男友達とスポーツ観戦をする、趣味を磨く、美容や料理に没頭する、仕事の勉強をする、
彼のことで私にできることはもうないから天にお任せな気分になりました。1ヶ月半の未読スルーを気にしなくなった11月初め、彼からのご飯のお誘いがありました。日にちや場所も彼が決めてくれる具体的なお誘いでした。びっくりしたしなんと思いましたが、かっこつけずにすぐにお受けしました。お店で彼ははっきりと、もう一度付き合っていただけますか？また彼女になってくれますか？と言いました。はいと答えました。セオリーやら家庭やら飛び越えた鮮やかな復縁でした。最高の展開でした。すごいね、P さん。おめでとうございます。おめでとうございます。P さんもセオリーやら家庭やら飛び越えたっておっしゃってますけど、開き直ってまさに潜在意識にお任せモードになったっていうところは大きい気がするね。いや、そうですね。もう本当は最初から潜在意識という他力に任せてほしいんですよ。マジで有能なので。本当だよね。ただ彼とラブラブという思いに居座ってほしいですよね。というわけで今回はこの辺でご視聴いただきありがとうございました。ありがとうございました。チャンネル登録やいいねもお願いします。お願いします。